FM Naha. Your radio station. の針は午後7時を回りました。 FM 那覇からお送りする超人変人 RPC コブケル・ジャクソンの逆襲2人しか盛り上がってねえぞ実は今日2人じゃなくてね、そう実はいっぱいいっぱいいるんだよね声を押し殺してるよね2人でやっちゃったねやっちゃいました、はい。本日お相手いたしますのは、余興ダンサー小豚小杖とマイケル・ジャクソンパフォーマーエイケル・ジャクソンと、はい、フリースタイルバスケットボーラーダイスと福田康幸で待ていやいやすいませんへーじゃねえだろ何やってんだよ何やってる人なの照れてる人まあいろいろやってますけどいろいろやってる人、まあ、楽器弾いたりとか音楽プロデューサー的な感じのいやまあ嘘ですそれはそれは盛りすぎ盛りすぎ盛りすぎましたがね後でもっとね突っ込んで聞いていきたい、はい、あすいません、はい、そうね、はい、あ それとあの、はい、まああの今回お久々の お久しぶりの登場で、お久しぶりです。3週間いなかったから ね、あのはい、バスケットボールパフォーマーの JJ です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。久しぶりですね、うん、3週間3週間なんだ、そんなにサボってたんですか。そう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 社長サボってたの。一応代表っすよね。何さっき控えてた時には何も喋らなかったのに番組始まった途端にディスるっていう待ってたんだよね。そうそうそうこの時をねえ、あの8月後半からねなかなか来れずにね、で先週先々週でしょ。そうだね、お久しぶりです。お久しぶりです。だけどまた来週もいません。ねえ寂しいねいやだけど僕よりもガンモさんとかがいた方が、うん、ね修行になるんじゃない。そうですね、いっぱい教えていただいて安心感。俺はいなくていいだろみたいなだからその流れに持っていこうとしてるよね今ね。でまさみも上手。そうだね、もうあの二人はね、はい、もう間違いないから、ね、間違いないですから、別にね、はい、うん、いなくても声がちっちゃくなってだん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 フェードアウトしようとして、ね、本当だね、本当だね、逃がさないよ、おばさんたちは逃がさないよ。逆にダイスが座ってるかもしれないよここに。それはないね。はっきり言うとお断りしましたね。ねさんないのか、はっきり言われたな。でも久々のじゃあ JJ さんも、はい、ね、揃って。9月も後半になりましたよ。早くないですか。早い。この前もう9月ですねみたいな、うん、平成最後の秋ですねとかってそうそうそうなんか話してたらもう終わるの9月。そう早くない。そうなのよ。怖い。もうすごい年老いていく。すごい勢いで怖い。どうしたの。老いに怯えてるの。本当怖い。怖いよね。うん。うん、老いに怯える。マイケル・ジャクソン。びっくりしますね。本当。ちょっと面白いね。老いに怯える。ジャクソンさん。ジャクソンさん。ジャクソンさん。びっくりします。本当に。元気に行きましょう。はい。老いに怯えず。はい、そうですね、はい。そうですよ。うん、平成最後ですからね。平成最後ですから。はい。一大事みたいな。テンション上げてね。ね。行きましょうね。はい。はいはい、この番組ですね、改めて紹介しますと超人変人 RPC という番組なんですけれども、サブタイトルでコブケル・ジャクソンの逆襲ということになってます。シーズン3に入りまして、基本的に何も変わらないんですけどそれ言っちゃダメだろ基本的に変わらないんですけど、メインでエイケル・ジャクソンとコブタ・コゼでお届けしまして、今日みたいに JJ 社長が来たりとかサポーターで、入っていただいたりとか、あと RPC のゲスト、あと他に外部のスペシャルゲストをお呼びして様々な情報発信をしていく番組となっております。
上手になった ね, すごい私も 今すごいと思いますね。本当、あらら、スムーズに滑らかになってますね。家で練習してるでしょ。来る途中に今日めっちゃ車飛ばしてきたんですよ。お、危ないね。危ねえと思って、めっちゃ急いできたんですけど、その間にちょっとテンション高めて喋ってきました。喋りながら、へえ。おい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 。でもなんか知ってる人は知ってると思うんですけど、マイケル・ジャクソンのコスプレっていうか、まあコスチュームでドアトゥードアでいつも移動するんですけど、そうなのよ。結構急いでる時に車とかこう無理やり突っ込んで入ろうとすると、結構譲ってくれるんですよ。マイケル、マイケルみたいな。結構こうなんか変な車突っ込んできたと思ってパッて見たらエイケルがみたいな、ちょっと待てよ、すごい得してんだね。すると結構 入れて、今日も間に合っちゃいましたね。すごい。ないこと。私もやろうかな。来週から。もう間に合わねえと思ったら。クワゼさんもいけるんじゃないですか。いけるいける。私バイクだからな。目立っちゃうよね。譲ってくれるよ。余計入れますよね。バイクだったら。こいつすごい間からもうこういう何運転っていうのこういうの。なんかあるんだなって。なんか急いでるんだなって思って。結構譲ってくれるの。そっか。そう。じゃあちょっと勇気ないな私。大丈夫大丈夫。じゃあやってみます今度。やってみて、誰か見かけた方は写真送ってください。送ってください。で結構ね最近コメントとかも増えてるんですけど、どうやってコメントしたいのか、そうですね、小豚さん教えてください。小豚さん、小豚です。ただの文句やん。小豚さん。いやいや私の名前ですよ。はい、じゃあこの番組の視聴方法ですが、スタジオ観覧はもちろんのこと、はい、FM 那覇のラジオで聞く、あと FM 那覇のホームページから生放送で動画を見る。そしてインスタグラムの jj.doubleball のチャンネルから生放送、生配信しておりますので、いくつか方法がありますので、皆様の都合のいい視聴方法でお聞きになってください。また、番組宛てのコメントもお待ちいたしております。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい。はい。はい、もうなんか、なんですか、もうおしまいですか、もうおしまいですか、もう終わりですか。今日なんかいっぱいいるからなんか安心感があって、もうおしまい。そう、ダメだよ小豚さん、ダメだね、ダメだよ。よし、金曜日だ、頑張るぞ。金曜日だからそうね、この後飲みに行くんでしょ、頑張りましょう。もしかして今日って何も決まってないですか。お、いいところ突っ込んできましたね、ダイスさん。そんなわけないじゃないですか。そんなわけないですよね。何言ってんすか。そんなわけないですよ。ちゃんと決まってるはずですよ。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 誰かが。MC ですよね。はい。お二人。そうですね。決まってるんですよね。はい。今回。そうですよ。もうガチガチですよ。そうですね。ガチガチ。まずですね。まあ9月今日3連休ですね。世間は多分明日から。そうですね。そうですね。で、我々実は明日すごいこと、すごいことというかやるんですよね。社長、早速そのお話します。早すぎた。早いかな。やっぱり何も話すことないんですね。手探り感が早すぎたかな。伸ばそう伸ばそう感が。これはちょいちょい10分に1回ぐらい言ってきましょう。本当。あ、じゃあまず第1回目の告知ということで、はい、明日ですね、RPC 琉球パフォーマンスコネクションが主催する、僕らにやれることをするイベント。おお、素晴らしいネーミング。半笑いで言うことじゃない。マジで合ってるかなと思って、合ってるかなと思って。素晴らしいネーミング。はい、素晴らしいっていう、チャリティーイベント。最近ね、西日本の豪雨だとか、北海道の地震だとか、いろんなね、さまざまな災害が起こってる中で、沖縄も他人事じゃねえぞと。はいはい。で、みんなね、同じ日本人として何かできることはないかとね、私たちパフォーマーで話し合った結果、チャリティーイベントをして、その投げ銭をすべて寄付をしようではない、しようではないかというイベントですね。素晴らしい。素晴らしい。ネーミングもいい。ありがとうございます。私が決めてないけど。自画自賛ですね、社長。社長がもうさすがですね。ネーミングいいですね。はい。なので、で明日9月22日土曜日、15時から、チャタンのアメリカン、美浜アメリカンビレッジの、観覧車の下あたりで、行いますので、ぜひ明日も天気もいいと思いますので、皆さんぜひいろんなパフォーマーが出ますのでね。ね、はい、今日ね、もちろん小豚小杖さんもでダイスもね出てくれて、まあエイケルは来ないっていうね。エイケル来ないの？エイケル来ないの？エイケル来ないってよ。エイケル来ないってよ。マジで？マジで？エイケル来ないってよ。ダイスどうする？マジで島？何があるんですか？やめてくださいよ。
心の底から行きたいと思っている人でも行けない人もいるんですよ。そうだよね。そうそう。ええけど来ないってよ。引っ張る？行くよ。行くよ。心はね。心はね。そこの場所にいるよね。きっと、ね。行くよ。そうそうそう、ありますので、ぜひ、はい、ちょっと暑い中だと思いますが、ね、1000円送っていただけると嬉しいです。その1000円はどの1000円ですか？どちらでも札束の1000円もあるし、1000円もあるし、なるほど、っていうことで皆様のお気持ちお待ちしております。はい、はい、お願いします。はい、嬉しいです。はい、超人変人 RPC コブケルジャクソンの逆襲。この番組は茶壇長老酒造工場株式会社酒豪伝説の提供でお送りいたします。超人変人 RPC、 ただいま動画も配信中。 FM 那覇のサイトまたは Facebook で琉球パフォーマーズコネクションで検索してみてね。作り続けて170年、感謝の気持ちを味の音色に。茶壇長老酒造工場株式会社。明日のことは考えたくない。飲むならやっぱり酒豪伝説。世界中に酒豪伝説を卸します。飲むならやっぱり酒豪伝説。有限会社下地。21日金曜日、FM 那覇から生放送でお届けしております超人変人 RPC コブケルジャクソンの逆襲。これから8時まで生放送でお届けしますよ。みんな聞いててね。お、今のは台本なしですか？あ、そうですよ。おお、あら、もうレベルアップしてる。レベルアップしてる。今日なんか褒められる日だね。なんか怖い、後が怖い。後が怖い。レベルアップしてるよ。怖いわ。すごいな。今日 JJ 社長の話もあったんですけど、え、今 CM 聞いてました？聞いてました。ほうほうほう。かっこいい音楽、うんうん、CM ですよね。茶壇長老酒造工場株式会社さんの、はいはいはい、CM、うん、聞いてました？皆さん聞いてた。ちゃんちゃかちゃんちゃんちゃんみたいなやつ。なんかディスってます。違う、本当に今それ真似したんだけど。ちゃんちゃかちゃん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 なんか塗り替えられたらやばいな。ごめんなさい、すいません。いや、そういうかっこいい音楽流れてましたね。うん、うん、実は今日演奏してるっていうか作った方がいらっしゃってるんですよ。おお、ほおほおほお、まさかまさか、まさかここにいる、ここにいる安役さんです。そうなんだ。そうなんですよ。そうなんだ。私、そう、そう、初対面なんですね。初対面で、どうも、初めまして。はい、もう音楽はよく聞いて、毎回聞いていました。あの秀人さんのあのセリフの。そうなんですよ、はい、そうね。せっかくだったらもう一回聞いてみる？聞きたい。みんな、ね、ラジオ聞いてる方にももう一度改めていきますよ。そういう耳で聞いてもらって、うん、はい、こちらでございます。この三振の音。そうですね、この三振作り続けて170年、やったんですけど、感謝の気持ちを味の音色に。 CM 用のも茶壇長老酒造工場株式会社。まあ、ヒデトもこっち来るんですよね、よくね。ヒデトは、うん、まあ、たまにですよ。たまに。コーナー持ってるけど、たまにしか来ないんでね、ヒデトね。今日も来てるかなと思ったんですけど、そう、ね、今日サボりですよね、うん、あれ完璧に。うんって言っていいの？ね、あの LINE グループにね、今日サボりますって書いてあるからね。今日二人揃ったらよかったのにね。二人揃ったら。そうですね。実際になんかやってほしかったね。生でね。生で、そうそうそう。聞けるかなと思って、ちょっと、うん、楽しみなんですけどね。ヒデトさん。三振持ってるんですか今日？いや、持ってないです。あ、今日終わった、終わった。終わった。ちょっとちらっと思っちゃったりしたけど。終わった、終わったって。いやいや、でもまた改めてね、ヒデトさんもいるときにやってもらいましょう。そうですね。でもめっちゃかっこいいですね。かっこいい。エーゲル一回ライブで、生で、はい、あのモッツのこのイベントで、生で聴いたんですよ、この曲もね。
低め、あの話題このやつですよね、そうですそうです、すごいかっこよくて、やっぱこうね、いつも聴いててかっこいいなと思ってたんですけど、生でやっぱ聴くとさらにかっこよくて、ちょっとね、あまり調子悪かったですけどね、あ、そうなんですか、はい、そうなんだ、僕苦い思い出なんですよね、マジですか、そうなんだ、あれで、なんだ、次本調子の時に聴いたらもう涙しちゃうかもしれないですね、涙してほしいですけどねいつも、いつもなかなかそこまでは達することはできないと思いますけど、かっこよかったです、やっぱ生で聞くってもやっぱ迫力がね、その場で聞くっていうやっぱ生のものは何でもいいですよね、聞いたことない人はぜひライブで、ないない、聞いてみたい、ぜひぜひ、ね、今日はねライブではなかなか話せないちょっと裏話とか聞きたいですね、お演奏したいのであれば、ね、そうだね、じゃあどんな感じですか、ヒデトさんのなんか悪口とかヒデトはですね、あいつさみたいな、いつもさヒデトは悪くはないと思うんですけど、基本的にあんまり連絡詳細がなくて、あ、そうなんだ、だいたい1週間ぐらい詰まった時に、まあいつもこう来るんですよね、結構ギリギリに来る感じ、結構ギリギリで、でまあ本番前に、まあ、打ち合わせとかもそんなないで、本番前ぐらいに固まるって感じですね、ちょっと焦る感じですね、じゃあそうですね、だからまあそんなやつですよいない人をすげー気にするっていう、いやとてもいい人なんですよ、わかる、そうですよ ね、それはわかります、だからなんか最後の頃、そうですよね、だから、まあ、このメンバーの中にいるっていうのもなんかすごくわかるような、支えられてるというか、そういういいやつです最後に、はい、ちょっと持ち上げてます、ちょっと言いかけのところもあるけど結果いいやつっていう最終的にはいいやつですよでもいいやつじゃないと一緒にやってないですもんね、そうですね、2人で音楽も作ってるわけじゃないですか、はい、この曲、この CM 用の曲も、でもあれもあのヒデトと一緒にやるってなって、でいついつまでに作ろうっていうのがあったんですけど、なかなかなんか作ろうっていう気持ちが起きなかったんですよで安幸さんの中 で、でどうしようかなと思ってとりあえず台所に行って、でちょっとやろうかなっていう時に作ったんですよ、でいつも台所で作るんですか、台所で、だから台所でやったんですから、お湯沸かしながらみたいな、そうですね、そうなんだ、コーヒーとか沸かして、こんな感じでいいかなみたいな感じで、わかるわかる、エイケルも結構台所でダンス練習するんですよ、でいいですよね台所、いいいい、わかるわかる、水場とか、喉乾いたらすぐ飲めるしそっちそっち、そこですか、わかるわかる、飲みたい放題で、わかります全然わからないですけど、マジですか、ちょっとお腹空いたらすぐ食べれるしですよ、そっちね、トイレも行けるしね、そうそうそういいポジションなんですよ台所っていうのは台所か、ちょっと共通点発見しました、いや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 、よかった、エイケルも台所で練習したりするの、もうムーンウォークとかもうすぐ練習しますね台所で、ムーンウォークしながらちょっと温め物しながら、で暇じゃないですか若干、ちょっと時間が空いたりしません、なんか台所でお湯沸かしてる間とか、なんか空いた時に、てかそれがメインの練習かもしれないですね、むしろ、台所でこう食器を洗ってそれをこう棚に片付ける間ムーンウォークで行くとか、なんかこうめっちゃ危ないじゃないですか、でもいいんじゃない、ガシャガシャガシャ、かっこいいね、ムーンウォークを失敗したら、皿が全部割れるそんな感じですよね、いいですね、いいですね、いやいや本当いいですよね、何かしながらやるっていうのが一番いいんですよね、確かにそう、よしやるぞっていうよりも、それぐらいの方が力が抜けてですよね、だからスタジオとか1時間2時間借りるじゃないですか、それ結構ダラダラするんですよね、わかります、わかります、なんかね、お金の無駄遣いみたいな感じで、すぐできますからね、台所だったらどこでもできるっていうのが本当は一番いいんですけどねでも三振とかそんなに太鼓とかと比べて軽いものだからどこででもできそうですけどね、あ、そうでもないですよ、そうなんですか、うるさいとか言われるんですか、うるさいですねうるさい、アパートとかでやったらもう隣から、だから最近引っ越したんですか、いやえ、いや実は引っ越したらしいですよね、だからうるさいから引っ越したんですかね、苦情出た苦情出たから入れなくなった、いろんな意味でうるさいっていうことになってしまった何してんの安井さん、プライバシーの件でなるほどいろいろあったんです、そうなんですね、これ以上やめましょうね危ないですね、いやいやいや、まあいろいろ、さん結構イケメンだからね、いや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 、そんなあれじゃないですか、いろいろ想像しちゃった、何何
ちょっと私も今あらぬ想像しちゃったりして。やめなさい。金曜の夜だから変な想像やめなさい。多分 その想像通りだと思いますけど。じゃあ後ほどラジオ終わってから聞こうかな。はい、まあ、この後誘おうかな。おすぐ誘う、そうやってすぐね、すぐ誘う。もう誰でもいいんでしょ、一緒に飲みに行ってくれる人がいたら。まあまあまあ、そりゃそうだ、そりゃそうだ、そうだ。エロい目がサングラスの奥でね、隠してますよ。そうそう、ちょっと見えてるらしいですけどね。めっちゃ見てますよ、絶対。こうやって見えてますか、目見えます。全然見えないです。じゃあよかった。逆に結構シャイなんですよ。小杖さんはどこで練習してるんです。私ですか、練習しないです。行き当たりばったりの。それもすごいですね。アドリバー。アドリバー。いい、あれつけてます。アドリバー。でも確かに台所で練習じゃないですか。私いつももう携帯で音楽流して踊りながら皿洗ってます。洗ったり料理作る。みんな結構台所。うん、台所。台所確かに本当に間がある。確かに言われたら。逆にだから JJ さんとかね、バスケットの方とかどっ。ここで練習してるのかなって、なんか広くないとね、基本は、うん、ですよね。稽古と終わっちゃうし、ね、そうだね、うん、俺はもうあの外っすよ、外外外。一番身近な外の練習場所どこっすかね。身近な外来るでしょ。行ったら来るでしょ。いやまあちょっと見たいですけどね。俺はもう新都心の公園とかで、だけども人に見られたくないから、あのあんまり人目につかないような、うん、新都心の広場で。いやなんかそれもまたやらしくかっこいいですよね。やらしくかっこいい。新都心でっていうところがいいですよね。いやもうあれですよ、本当にネクラみたいな感じでずっと練習してるから、こいつ大丈夫かなみたいな。もう誰も喋りかけられないみたいな。結構ストイックですよね。俺も練習するところを見せたくない誰に。あでも分かる、それで分かる。かっこいいな。いや話もうちょっと深く掘り下げて。僕の話はもういいです。もう短くないですか。僕の話スルーしたよ。大丈夫ですか。はい、またちょっと一旦 CM をまた聞きまして、改めていきたいと思います。安関さん話お願いします。超人的な変人たちの集まり RPC、 解説しよう。琉球パフォーマンスコネクションとは、沖縄のエンターテインメント界の発展に寄与すべく、才能豊かな表現者たちをメジャーに押し上げるべく立ち上げられた団体なのである。どんなパフォーマーがいるんだろう。琉球パフォーマンスコネクションのサイトを要チェックにて、ゆたしく。作り続けて170年、感謝の気持ちを味の音色に。茶壇長老酒造工場株式会社。明日のことは考えたくない。飲むならやっぱり酒豪伝説。世界中に酒豪伝説を下ろします。飲むならやっぱり酒豪。はいね、パフォーマーってどこで練習してるのかなっていうのは確かにお互い気になるところですが、そうですね、JJさんとか確かに Facebook とかたまに上げてるの見ると暗いところでなんかやってるよね。そう、ネクラなんで、なんか橋の下みたいなところ。そうそうそう。おでも確かに見られたくないっていうのはめっちゃわかります。うん、特に私のとかやばくないですか。あのあ見たくないかも、ね、逆に見たくないかも。あちょっと今の違ったとかでやり直してるところとかちょっと見たくないかも。そう確かに、なんか家でやりますが、だからどうなんだろう、台所っていう2人の意見があったので、うん、新しいな。面白いですね。でもなんか同じパフォーマーでもやっぱりジャンルが違うから、うん、練習場所も違うっていうところで ね面白いですね。そう、確かにボール使うんだったら外じゃないと危ないもんね。台所やったらガチャンガチャンって割れちゃったね。いやもう出ていけっすよ、うん、それこそ、ね、それこそまさに出てきなさいっつって。そうだね、自分のお家も結構ね危ないし、うん、物に当たったりとか。あ危ない、危ないですもんね、うん、私もたまにあのマツコのお面とかがバーンってあの窓にぶつかったりはしますけど。何してるんですか。激しいな。私だいたい早着替えの練習なんですよ。あいかに早く着替えられるかっていう。だからもう、もうお面取って何してって一人でやってるんですけど、バーンって投げても窓がバーンってなって。そうなんですね。怒られる怒られるっていうあの通じたかな。みんな結構怒られがち。はい、怒られがちです本当に。安関さん、うん、
話戻ってもいいですよ。すいません、ね、鈴木さんは台所で練習してるってことなんですけど、台所でこの曲も生まれたんですか？そうですね。でも、フリートさんと一緒に作るじゃないですか、はい、一人で一応作曲して送るみたいな感じなんですか、ね、はい、とりあえずそうです、今こういうの思いついたんだけどみたいな、それで音源だけヒデトの LINE に送って、でヒデトそれ聞いて、ずっと頭に思い浮かべるんでしょうね、スタジオの、スタジオの録音までに。でそれで、当日にバーって合わせてって感じなんですよね。でヒデトって、一発やっていた人ですけど言葉がおかしいですけど、ね、一発屋さんなんですよ。めっちゃわかります。どういうことですか？めっちゃわかる。一発屋について説明を。一回で最初でバッてやらないと、次じゃあもう一回やろうかってなるとあんまりなんですよ。あ、この1回目が一番いい。1回目が大事なんですよね。そうなんだ。でなんか結構同じように弾いてて毎回毎回若干違くて、だから結構その場で弾いてるみたいな、音に合わせて叩いてるみたい な感じで、はいはい、同じことをやれてたらできないの、1回目で2回目。もう自分のこの今 のリズムで叩いてます。だから一発目の方が多分ね、その勢いがあっていいのかもしれない、うん、俺が見た目、ね、勢いなんですよね、おそらく最初のインスピレーション的なので叩いてるってことですね。ですね。で結構それが不揃いだったりするんですよ、リズム的に。これって一緒にやる人は困ったりするんですか？いや、もう別にもう、まあ、そこはいいんじゃないって自分の音楽に合わせてるから思うんですけど、この不揃いなものをちょっと不揃いだからちょっといいようにもう少しちょっとリズムよくやった方がいいんじゃないかなって言ってもう一回やるとダメなんですよ。でそれもう一回やったやつがものすごくリズムが刻めてるんですけど、うん、めっちゃつまんないんですよ。だから不揃いでも面白いんですよね、最初のやつは。それがヒデトなんですけど、ヒデト深いっすね。一発屋ですね。なるほどなるほど、だから一発屋なんですね。一発が大事です。ちょっとヒデトさん今日言ってほしかったな。いないからこそディスれるんじゃない？あ、そっか。ディスってるんだこれ、やっぱり。ちょっとね、ちょっとこういうところ許せないみたいなところ他にないんですか？そこばっかり。今だから言える。ガンガンディスらそうとしてる。ヒデトあります？逆にないですよね。ないです。そこまでまだね、一緒に何かをやるってことがまだないですね。ないですか。結構急に来ないとかありますよね。まあサボりがちだよね。はぁみたいな。お仕事のね、お仕事の関係、ね、サボりがちかなっていうところぐらいかな。だんだん慣れてきますけど、なんかあ、そっか、そういう感じの人かみたいな。いや、今日ヒデト見たらびっくりする。いや、聞いてると思うよ。聞いてるよ。え、だってもう今日もサボりだから家で、ね、はい、サボりながら聞いてるはずだし。あ、いいえな。あ、いいえな。泡盛コーナーは泡盛コーナーどうしようかね。いい、先週はいいですよ。いいやつですから。いいやつですか、うん、2人で飲んだりするんですか？いや、ないですね、あんまり。あ、ないんだ。お酒飲んだりしないんだ、ね、あんまりないですね。ちょっと意外すぎてばっかりした。なんかその後は聞けないんだけど、うん、その後がなんで、ね、って聞けないんだけど、いろいろありそうで。ないですね。何もないです。まあ、本当に当たらず触るですよ、何もないんですけど、そんなに飲まないという、それだけの話なんですね。どれぐらい前から一緒にやってるんですか？いやもう本当にここ最近です。ここ最近、あ、だからまだ、とりあえずでも幼稚園から知り合いなんですよ。幼稚園から知り合いでなんですけど、中学校卒業してずっと会わなくて、でも本当にさっき最近ですね、会ったのは。幼稚園から知ってるってすごい ね幼馴染ですね。幼馴染、そうです、ね、同じ年ですか？同じです。素敵ですね。びっくり。幼馴染と一緒に曲を作る、今確かになかなかできない、でも、ね、自分も瓦屋根の嫌なお家だったんですけど、ヒデトも嫌なお家なんですよ。で歩いてだいたい徒歩で5分ぐらいで、ご近所さんじゃないですか？ご近所さんの幼馴染。いや、もう本当に今近くて、本当に近いんだ、河原屋根の嫌なお家っていう情報はいらなかったです。すごい、よかった、ツッコみたかったけど、私も。いやいや、もう本当に嫌なお家だったんですね。河原屋根のお家いいじゃないですか。あ、もうこれめっちゃ沖縄って感じで。あ、じゃないです。
レベルがもう低いとかめっちゃちょっと想像がつかないけどなんかあじゃあちょ破れかぶれのあのやなんか瓦、うん、破れかぶれっていうかヒデトはまだ僕よりランクは上だと思うんですけど僕は本当にもう猫とか普通にいてあのそういうお家だったんですよ猫が屋根に登ってるいやお家の中ね野良猫がえ、うん、そう遊びに来るってほぼ外じゃないですか開いてるからそうです、ね、オープンハウスあの中村屋とかそういう感じじゃなくてではなく閉めてるんですけどいるんですよ閉めてるけどいるってでこれが出入り口があったんだね危ない危ないいや閉めてるんですよどっから来てるか分かんないんですよねやられてますね猫にすごいですね、うん、すごいちょっとめっちゃ気になるもうね秀人にも聞いた方がいいと思うんですあオッケーです嫌なオチだったのって嫌なオチ5分いきなりね徒歩5分のところ、ね、徒歩5分のところ、ね、仲良かったんですかちっちゃい時はいやそう今みたいな感じですよそんなにああもう飲むことも仲良くはないんだよ昔から、うん、でも繋がってるんですよねなんか認識はあって同級生っていうやつは、そりゃそうですよね、うん、もう一緒にやってたんだよねそうですね、でもそんな2人だけど一緒にやろうぜっていうことになったんですよね本当にでそのヒデトーのつながりで JJ さんを紹介していただいてでまた今こういうふうな場があるっていうことなんですよね私たちもつながったっていうことで、ね、ありがとうございますヒデトーヒデトーありがとうねヒデトーに感謝ですね死に適当やねヒデトーありがとうねヒデトーありがとうね聞いてるかなあとなんか、カシャンハ、はいはい、でもう一人、ねギタリストの方だあ吉郎ですかもう一緒に今3名でやってる吉郎はあの一身上の都合があってできなくなってああそうなんだ、これも言えないんですけどなるほどやめましょうCM 行きましょうやっぱ闇が深いCM 行きましょう深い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  CM 行きましょう、はい、CM 行ってリクエスト曲行きましょうかねはいチョウキエンジン RPC パフォーマーの道具も交えてお送りしていますくり続けて170年感謝の気持ちを味の音色に茶壇長老酒造工場株式会社明日のことは考えたくない飲むならやっぱり酒豪伝説世界中に酒豪伝説を下ろします飲むならやっぱり酒豪はい、ツイキャス来ております。いつもありがとうございます。さやかさんです。間に合ったーって放送に間に合ってあ、充電なくなったまさかの端末の充電がなくなってしまいはい、なくなったんですが、さやかさんのツイキャスまで読めました。間に合ったということで、さやかさんいつもありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。もうこれ以上のコメントは見れないってこと、うん、はい、見れないかな見れるかあ、エイケルさんのエイケルさんで見れます。よかったよかった、ありがとうございます。あ、よかったです、はい、じゃんじゃんツイキャスお待ちしておりますはいはい、はい、じゃすいません、リクエスト曲いきたいと思います。私が大好きな今マレーシアで旅行中のマッテオのパナマダンス、シリシリって踊るやつです。超級エンジン RPC パフォーマーの道具も交えてお送りしています。作り続けて170年感謝の気持ちを味の音色に茶壇長老酒造工場株式会社明日のことは考えたくない、飲むならやっぱり酒豪伝説、世界中に酒豪伝説を下ろします。飲むならやっぱり酒豪伝説、有限会社下地。
から生放送でお送りして送っております。噛んだ。はい、噛みました。やっぱ成長してねえな。してねえな。超新編ジャー RPC コブケルジャクソンの逆襲後半戦もガンガン参ってまいります。はい、はい、キングマンの妻さんからツイキャスでコメントいただいてます。おお、ありがとうございます。いつもありがとうございます。ありがとうございます。ランクの低いボロボロの瓦屋って出ました。わら。野良猫がいたのも面白いですね。ありがとうございます。野良猫いたの、いやもうなかなかないですもんね、野良猫がいるお家って。でも実は私のお家にもいたんですよ。え、野良猫が、野良猫が小杉さんちに、私の実家に、実家に。しかも聞きます、何、子供産んじゃったんですよ。ダメじゃん、家の中で。やばいじゃん、うん、びっくり。開かずの部屋みたいなところがあって、開かずの部屋、はい、そこからなんかニャーンって聞こえるから、なんだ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 って言ったら、子猫がもう5匹ぐらいいたっていう。猫ってやばいじゃないですか。やばい、もうギャーギャーってなって、みんな外に逃がしました。逃がしました。逃がしたっていうか追い出したんでしょ。追い出した。そう、最近も、最近は外だったんですが、庭の方にまた1匹子猫が舞い込んでました。それも外に逃がしました。逃がした。追い出しました。結構里親探してあげたりしないの？なんか多分この人が親、この人、この猫が親だろうなっていう猫の近くに置いたら、多分くわえて持っていきました。ね、親猫が。食べられるんじゃないのそれ。え？ある？猫。連れて行くんだよね、親猫って。大丈夫子猫。わかんない、わかんないんだよ私も。猫の生態系誰も知らない、はい、謎ですけど、謎ですけど、すいません、はい、あ、元気にしてるといいね。はい、元気かな。元気にしてる。あ、筋肉マンのスワさん、うちもって言ってるよ。あ、結構あるんですね、沖縄。結構あるあるなんですね。よかった、ちょっと今言うの恥ずかしかったけど、よかった。え、しかもタンスの中で産んでたよ。わお、マジ、わおわお。あ、ダンスはなんだって。余活じゃない、そんなスペースあんの、場所余活じゃない。余活。え、余活の家はみんな猫が入ってきて子供産むの。わかんないけど、ね、余活じゃないって。前情報でちょっと筋肉マンの妻さん、うん、妻さん余活に住んでるって。お友達なんですけど、多分余活だよって。ほらほら、当たりピンポン。やばい。余活すげえ。さやかさんからすごいありがたい、あのコメント来てますよ。小豚さんとエキルさん癒されます。あ、癒されてください。キャー、ありがとうございます。見た目に癒されてるのか。癒されないでしょ。癒されないか。癒されない、癒しはないでしょ。本当、さやかさんもいつもありがとうございます。結構野良猫って、うん、沖縄多いんだね。おでも多いよね。家の中にもタンスの中まで侵入してくる。タンスの中すごいな。すごいな。すごい。猫ってちっちゃい隙間から入ってきますからね。そうなんだ。いやもう普通です ね、話聞いてたら普通だなって。普通になってきましたね、今ね、うん、猫が、うん、自分なんか河原屋根はあれですよ、だいたい30匹ぐらいは巣立っていく。すごい、うん、本当です。猫の家じゃないか、ね、猫ハウスじゃないか。養殖場みたいな、ね、養殖場。そうですね。もう旅立っていったんだ、巣立っていったんだ、うん、ね、自分もなんか手伝って手伝ったまに手伝ったんですか。買ってはないんですけど、キャットウドとか買ってきて、あ、たまに優しい、優しい。え、その猫からちょっと音楽のインスピレーションをもらったりしたんですか。いや、してないですね。にゃーみたいな。ないですか。にゃにゃにゃ。ただの猫好きなんですか。いや、猫嫌いですよ。え、嫌い。私も猫嫌い。マジで。なんかめっちゃ怖かった。もう恐怖。家の中にいたのに。恐怖でした。嫌いなんだ。でもなんかね、見捨てられないんですよね。ね、そうなんです。逆に優しいですね。だからね、私はすぐも逃がします。変な狭間にいるんですよね。変な狭間に。変な狭間に。すごい、30匹以上ってすごいね。すごいですね。結構送り出しましたよ。送り出してるね。いやいや、本当にね。福田の猫や。え、何匹リリースしたんですか。私は5匹、あ、6匹。まだ負けてますね。リリースしたんですか。6匹しかもうリリースしてない。安幸さんの場合は、優しく育ててから リリースしてるじゃないですか。笑っていじめてたの。いや優しいというか、まあ普通に。普通に育ててからリリースしてるじゃないですか、小杉さんの場合って結構もうすぐです。怖い怖いからすぐ追い出すみたいな。追い出すっていうか逃がしたけど、親元に、親猫さんのところに、うん、でも触れないですもん、怖いから。うん、だからあの頼んで。もともと嫌いだしね。そうそう、怖いんですよ、動物。ちょっと怖くて好きそうに見えるでしょ。好きそうに見えるって言われるんですけど、動物の方が怖がりそうですけどね。こらこらこら。でも本当そうなんですけど、いや犬猫怖いんですよ。なんですね。はい、なんでと思います？
お尻噛まれたんですよ、ちっちゃい頃。あ、トラウマ。トラウマってやつ。お尻噛まれて、そっから怖いです。それは犬ですか。犬に噛まれ。でも猫も嫌い。猫も怖い。猫はあれ？犬のとばっちりで嫌いなの。そうそうですそうです。かわいそう。何もしてねえのに。猫に目と鼻と口がなければ可愛いです。なんて言うんだろう。はい、怖いよ。怖いけど、あのペロペロされるとか、あの動いてるのが怖いです。そうなんだ。野生ですからね、やっぱりね。野生。あの飼ってても、うん、やっぱり本能。なんかあるんですよね。可愛くしてるんですけど、うん、急にグワーッ来る時あるんですよ。あ、そうなんですか。これで自分もちょっと恐怖症になったんですよ。そう。で、僕の場合はあのハーモニカ吹いてる時だったんですけど。ハーモニカ吹いてたんですか。で、普通にもう、ね、かわいい。あのもう大きくなるまで見てた猫がハーモニカ吹いてたんですよ。その時練習してたら、はい、急に噛まれて。うん、なんでですか。ハーモニカは嫌いだったんですか。反応したんでしょうね。ハーモニカでも何に反応するか分かんないから怖いんですよ。そうそうそう、何に来るか分かんないんですよ。そうなんだ。私は友達が傘を取られたのをこの犬から取り返すって言って、取り返しに行ったら自分がやられるっていうお尻噛まれたっていう。あ、そう、小学生の頃。そうそう、私が噛まれるっていう、そこから犬怖いっていう感じなんですが、はい、一旦 CM に行きまして、すいません。はい、くじトークというものを、そうですね、今日やってみたいと思います。くじトーク、はい、そう、お、何でしょうか。何ですか。明らかになりますよ、はい、お楽しみに。お楽しみに。作り続けて170年、感謝の気持ちを味の音色に。北谷長老酒造工場株式会社。明日のことは考えたくない。飲むならやっぱり酒豪伝説。世界中に酒豪伝説を下ろします。飲むならやっぱり酒豪伝説。有限会社下地。ツイキャス来ております。さやかさん本当にありがとう。東京の忙しい中にいるとなんかお二人のゆるっとした雰囲気に癒されます。ありがとうございます。なんか癒し系らしいですね、うん、癒し系なんだ。すごい嬉しい。ゆるっとした、ゆるっと、ぬるっとした、ぬるぬる、ゆるゆる、ゆる、体はゆるっとしてますけど、ね、笑ってるの私だけ。ゆるいんだろうねきっとね、はい、このラジオってラジオ自体がこの番組って ねいいことかな。まあいいんじゃない、ね、色が出てね、色が出てね。はい、さやかさんありがとうございます。ありがとうございます。では先ほど言いましたくじトーク、くじトーク、はい、やったことあります。うん、ナイスナイス。多分私とエケルさんしかやったことないですね。ほうほう。はい、これは、説明を、はい、うん、この酒豪伝説の箱の中になんといろんな、あのなんか書かれたくじが入っております。これを引いて、その中に書かれた質問に答えていただきましょうっていう普通のくじトークです。なるほど。何が当たるか分からない、分からない、ちょっと恐怖もありますね。今日はじゃあ福田さんに引いてもらいたいと思います。そうですか。はい、引いて読んでいただければ。はい、そんな嫌そうな顔しないでください。読みましょうね。何ですか。嫌いすぎる食べ物って書かれてますね。お、嫌いすぎる食べ物、はい、これ誰に答えてほしいとかあれば。あ、一人なんですかこれ。ま、刺すんですか。はい、みんな答えたっけ。分かってねえじゃんかよ。とりあえず安幸さんが嫌いすぎるもの。そうだそうだ、安幸さんが答えてください。僕ですか。聞いた人がね。なんか指名もあるんですよ。なんかたまに名前も書かれてて。あ、なるほど。お指名もあるんですが、書かれてない場合本人がお答えしてください。あ、そうですか。はい、あ、じゃあ指名ないということで、じゃあ、はい、洋館ですかね。洋館、意外。なんで、なんかですね、洋館食べたらうわーって戻すんですよ。なんでですかね。それまさに嫌いすぎる食べ物ですね。だからだ。あ、でもあれは好きなんですよ。あのどら焼きとか、 あ、こういうお汁粉も好きだし、 あんこ系、なんで似た系統じゃないですかね。うん、味も一緒だし。ちなみにウイローは、うわー、ダメですね。ダメだよね。吐く、吐く、吐きますね。吐く、吐きますね。あれ、なんか出てきた。あれ、3秒で吐きますね。吐きますね。ライブの時になんか持ってきたよみたいな感じで差し入れで羊羹とか持ってったら、はい、
うわーってなるんだ。うわなりますね。なりますね。持ってきてくれる人がいたら嬉しいですけど。じゃあ羊羹という色はでもできればちょっと避けたいっていう。そうですね。そうですね。そうですね。誰ですか。誰ですか。逆にあります？食べ嫌いなの。これ無理やっていうの。僕ないんですよね。おあいいな。何でもいける。はい。いけますね。いいですね。特にあれでしょ。大好物はあのね。終わって終わって話しましょう。今じゃないなと自分で気づいた。自分で気づいた。今じゃないなと。そうなんだね。エキルさんは？エキルはね、ちょっとこの前も言ったんですけど、ネギがダメです。もったいないな。そう、いいんですよ、ネギ好きな人は。もったいない、人生損してる。いい、出た。言われたそのまま。損してる。出た、なんで？ネギ食べてる方がそうしてますよ。じゃあ、蕎麦とかどうするんですか。でもネギかけられた瞬間にこの蕎麦の価値はゼロになりますね。あー、いいや、どう対処するんですかね。いや、もうなんかネギアレルギーですってお店の人に言って絶対入れないようにするっていう。マジっすか。これ一回入ったのを取って食べるにはいい。まあ、100歩譲って。アレルギー、いや、アレルギーじゃないですよ。じゃないんだ。だけど、あの、うっかり物が入れるんですよ、たまに。うっかり物。定食とかになると、そばにも入ってるし、なんかジューシーみたいなやつにもちょっとかかってたりするし、あらゆるところになんかジーマミ豆腐とかちょこちょこ入ってるじゃないですか。で、登場するね。そうなんですよ。ジーマミ豆腐に明らかに写真とかでネギが入ってたら、指定できるじゃないですか。ここのネギ抜いてって。だけど、うっかり物がジューシーの上にかけちゃったりするんですよ。うっかり物っていう。うっかり物のおばあとかが。うっかり物のおばあとかが何も考えないでかけたり。反射神経じゃないですか、ああいう仕事って。はいはい、ですよね。そうすると、入っちゃったりするんで、アレルギーですって言ったら結構みんな、あ、そうなんだ、絶対ダメなんだってなるんで。あ、パンチ最初で効かさないと。そうそうそう、絶対ダメみたいな。大事だ。みんなそれぞれあります。そうですね。じゃあ行きますか、次。じゃあ次。はい、行きますか。ダイスさん。はい。最近見たおすすめの映画は？お、なんすか？似てないな。似てない。はい、はい、次。行きましょう。じゃあ次引いて。もう一回、もう一回。もう一回、もう。はい。何かな？元カレに会う？合わないなはい、次僕、またはい、次またやるの誰書いたのこれ。なんか、ゴエクエーショー先生みたいになってない。ねぇ、書いてるの。ノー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 。死ぬ前に食べたいもの。食べ物ばっかり。ないなこれはね、あるある？沖縄そばっすかね、僕は。ネギ入り。ネギ入り。ネギ入りか。やっぱね、その人生。沖縄人として。お最後。沖縄そばで締めようかなと。おー、ソーキそば派？トッピングは三枚肉っすね、やっぱ、王道、王道の結構庶民的ですね。そうそうそう、最後はね、あのね、あのなんかニュースであったんですけど、死刑囚が最後に食べたいものを買って、なんだ、なんかステーキとか頼む人もいれば、アイスクリームとか、普通の庶民のが食べたいみたいな人も結構いて、やっぱそうなのかなと思って、最後ってなったらどうすか。どうでしょうね。逆にあの最後ってなったら食欲なくなりそうじゃないですか。どうせ食べても死ぬし、なんか落ち込みますよね。じゃあ安崎さんは、もう死ぬかってなりません。まあね、何も食べないですか。いや、もう食べる気持ちがないっていうですよね。食べない。食べる、まあそう、そういう人もいるでしょうね。そうなんだ。エイケルはもうフォアグラ食べたいです。あ、高級志向だ、ね、かっこいいな。高級なやつ食べたいです。美味しかった、めっちゃ美味しかったって思いながら死にたいです。沖縄そばは食べないかな。うっかり、うっかりネギがフォアグラにもううっかりネギ入っちゃった。ここにうっかりネギ入ったらもう人生もう最悪だった。死にきれない。でも死にきれない思い出ネギがあったらね。うっかりオーバーがね。うっかりオーバーがフォアグラに、フォアグラにネギ入れてね。本当ね、うっかりオーバーが。皆さん気をつけてください。気をつけてください。エケルさんにはネギは通用しないという。通用しないですよ。でも最後の最後で食べず嫌いだったかもしれないですよね。あ、ネギ美味しかったって思って。逆にね、あ、本当にもったいない人生と気づく。最後の最後の後悔する。今まで食べとけばよかったって。なりますよ。
思うかもしれないですね。小瀬さん何食べたいですか。いやもう選びきれなくて今。絶対肉でしょ。タコライスかなみたいな。えタコライスなんだ。あ違う、もう肉が入ってるタコライス、はい、なんつうの、まあ、タコライスもいいですね。タコライス、ね、タコライスも野菜抜きですよ。もうチーズと野菜抜き野菜入れないですよ。野菜嫌いなんですよ私だからしかもあの普通の白米じゃないですよ。チキンタコライス、チキンライスにチーズトッピングに上にステーキ乗せます。欲張りガッツリガッツリ、もう欲張りったらフォアグラも乗せて今思いついたでしょ。絶対今思いついたでしょ。がっつりいきますね。全部食べたいです。もう食いしん坊。ジェリー社長は、はい食いもん、食いもんじゃなくて、もう俺酒をいっぱい飲んで酔っ払いながら死んでるか、いつ死んでるかわからないぐらい酔っ払って死ぬ。いや酒だ。泡盛り、泡盛り飲みみたいな。いやもちろんね、茶壇長老さんはいい気飲みして、でも死んだんだぐらい。でもちゃんと集合伝説飲んでるからもう酔わないですよ。次の日も元気に出てくる。上手になりましたね。ありがとうございます。それぞれということで、やっぱり人それぞれですね。うん、はい、そうね。あと一個いけますか？あ、ちょっとね、もうこの危ないね。ね、こあの告知が、あ、そうだね。あるはずなんで、はい。明日あの日光アリビラで、サワっていう日本料理屋さんでちょっと三振引くことになって、でそれ二日やるんですけど、また来週は稲峰ゆきのちゃんっていう三振をやってる方と一緒にあのライブがあって、三振がある。そうです、ゆきのと。Yes。ということで、まあ。はい。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ダイスは、はい、あ僕は来週の土曜日なんですけど、ミュージックタウン音市場でまたカジマヤという舞台をやります。会場18時、開演19時、9月とあと12月と3月もあるんですけど、あと3回なんでね、皆さんよかったらカジマヤで検索して見に来てください。はい、はい、ありがとうございます。はい、あ私。私も9月29日土曜日、音、酒、踊り、レゲエナイトということで、ショーケースで踊ります。6時オープン、アルテ崎山で行いますので500円です。ぜひいらしてください。はい、そしてじゃあまた最初にも言いましたが、はい、明日9月22日チャリティーイベント三浜アメリカンビレッジであります。3時からです。皆さんぜひお待ちしております。はい、じゃあ超人変人 RPC、 この番組は茶壇長老酒造工場株式会社酒豪伝説の提供でお送りいたしました。また来週。ありがとうございます。